おーえ、じゃあもう引いていいんすか。いきます。スタート。10連そーい。おー、来た。はいどうも、ムジカです。今日はですね、まあシーズン11か12か10になったということで、いろいろ皆さんガチャ引いてると思うんですけど、まあ僕もねちょいちょい、まあ全然引いてないか、引いてないっていうか、まあこれから引こうと思うんですけど、まあね、要はね神引きしたいんですよ。うん、神引きしたくてですね、それで今ねこうやもやってるんですけど、マイクラも一緒にやってるハイガくんっていうねキッズがいるんですけど、ハイガくんこんにちは。こんにちは。はい、ハイガくん、ハイガくんにね、神引きできる、確実に神引きできる装置をマインクラフトで作ってもらったんですよ。そうっすよね。そうです。神引き装置を、要は荒野行動で神引きできる装置をマインクラフトで作ってもらったシリーズ、シーズン12バージョン。これはもう大丈夫ですかね。確定なんで。確定ってことでよろしいですか、神引き。はい、はいはい、よかったです。じゃあちょっとね、僕もね5000円だけちょっと課金したんで、これでねどんぐらいその装置を使って当てられるかっていうのをねちょっとやってみようかと。なんかその前に今荒野行動でなんかちょっとした神引きできる裏技が流行ってるって聞いたんですけど、それは本当ですか。いや、なんか結構当たるんですよ。自分の友達も一回単発引いたら、はいはいはい、オレンジスキン。オレンジか。僕も単発でオレンジスキン当たって。え、マジで単発？マジで。それはまず一回やってみて、それよりさらに神引きできるかっていうのをちょっと試しましょう。だから2個っすね、神引きの裏技今回。教えてください。じゃあ専属のガチャ引く、あ、開くじゃないですか。はいはいはい、開きました。右の方にイストパラソルがあるんですよ。右の方に、あ、あるあるある。このパラソルに浮き輪あるじゃないですか。浮き輪、浮き輪あるね。うん、浮き輪のところに鳥が来るんですよ。あー、さっき来た。あ、来た来た来た。うん、鳥来てそこに止まったら3秒後ぐらいに、あの今回のガチャメニューみたいのがあるじゃないですか。その左角から鳥が出てくるんですよね、3秒後ぐらいに。うん、その左角から出てきた瞬間に引くと神引きできるっていう。毎回左上に飛んでくるんですよ。飛んで出てくるんですよ。あ、左上ね。トレーニング物資って書かれてるところら辺から出てくるってことね。出てきたのを見て押した方がいいの。もう 1,2,3 で押しちゃった方がいい。押しちゃっていい。 1,2,3 で押しちゃった方がいいっす。あ、オッケー。浮き輪に止まるっていうか、なんか浮き輪の方から入って。あ、そういうこと。浮き輪に止まるっつったじゃん。浮き輪の方でぐるぐるしてるやつはたまにいるよ。あれか、はい、ちょっと1回目。あ、来た来た。 1,2,3。 あ、出て。いや、結構ラグあるぞ。5ぐらいだったぞ。あ、来た来た。浮き輪来た。浮き輪来て、1,2,3。えい！プレミア神秘の故障トップスでした。あ、あれか。いや、プレミアだ、全然ダメだよ。いや、もう一回やってみよう。ちょっとタイミングずれてたかもしれない。そうっすね。もう一回いこう。わかんない。とりあえず左上から飛び出したタイミングってことだろ。いや、もうグレーフードだわ。この浮き輪関係、あ、もう一回浮き輪来たな、浮き輪来たな。もう一回やってみよう。はい。ワイルドレパード。いや、これはもう、ハイガ君の神引き装置に頼るしかないわ。こんなね、都市伝説じゃダメだわ。やっぱり。お願いしますよ。いきますか。はい。あ、来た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 。はい、ということで、今ね、まあこんな感じで神引きワールドにご招待いただきました。で、左が今マイクラの画面で、右下が荒野のガチャの画面。右上が、これをちょっと手元を映してる動画になりますね。なんで、この装置を使うと最終的にガチャを押すような流れになるんですか。そこの一番最後のところでポチッと押すっていう流れでございます。だからもうピタゴラスイッチみたいなイメージですね。早速行かせていただきますね。神引きできるアトラクション。いいっすね。お邪魔します。これなんか難しいっすね。まずここで、運を試されてる。おぉ、すごい。あ、これは金でね。金運ということは金でコーディネートしてくれたんですか。まず。そうっす。さすがっすね。これを上げてよろしいんですか。あ、大丈夫ですよ。ダイヤモンドが入ってますよ。まあね、これ入れるんですよ。このお賽銭に。これもらっていいんですか、じゃあ。もらっていいですよ。神引きしたいならお賽銭入れるべし、いいことあるかも。お賽銭入れたら神引き確率かなり上がるかも。なんでかも。自信持って。え、これじゃあ入れていいんですか。歌っていいっすよ。あれ、ちょ。そんな難しい？これ入れんの。あ、入った入った。オッケーオッケーオッケー。入った。これで怪力確率アップするんで。よっしゃ、これ相当入ったぞ今。相当入りましたね。踏んだらアトラクションスタートです。楽しんでくださいね。いきますよ。じゃあ最後ポチッと押す感じでいいんですね。進んでいく感じ。え、これなんだろう。それトロッコっすね、多分。取っていいの？取っていいですよ。夜空が綺麗なんでね。すげえすげえ綺麗。なんかもういいね、運気上がってる気がするんだわ。スタート。スタートです。来たー、来ました。さあ神引き装置スタンバイします。神引きスタンバイ。ようこそ神引き確率アップワールド。
これからご利益ありそうなとこを回ります。あーなるほどね、金運ツアーってことね。そうなんです。はいはい、まずは神社に向かいます。鳥間楽楽しめ楽しめ、ね、わーすげえなお前、すごいね、めっちゃ金運上がりそうな神社。神社っすね。あ、もう今もらってる？もらってるってこと？貯めてます、貯めてます。うわ、すごいな。おー、やばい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 。え、え？今、下にいます。ルートが外れちゃいました。外れちゃいましたね。じゃあ、もう一回行きますね。もう一回、もう初めて。うわ、すごいな、ここ。神引きできるアトラクション。じゃあ、これちょっとまたやった方がいいな。ちょっと、いっぱい入れとくわ。いっぱい入れてますね。さあ、からの？これもうガチャ準備しといた方がいい？ガチャ準備しといた方がいい？いや、まだっす。おー、オッケー。ちょっと一応準備しとくわ。はい。さあ、さあ、さあ。次は金のゾーンです。紙引きだけのことを考え、はい、わかりました。セダンスキン、セダンスキン、ジュースキン、セダンスキン、セダンスキン、セダンスキン、新車、新車、マテキ、マテキ。今だ、紙引き、今願う、いや、願うのね。ガチャ引くんじゃなくてね。あ、願うの今だってことね。オッケー。オッケー、オッケー、オッケー。ガチャガチャ、紙引き、紙引き、紙引き。紙引き。紙引きっすね。最後は、荒野のガチャ、大パネルで、つ。大パネル、これを見ながらガチャを引くと神引きできます。おおガチャがある。ガチャがあります。すごいなお前、これすごいね。共同でやったんで。サムネ映えだな。え、じゃあもう引いていいんすか。このパネルを見ながら、パネルを見ながら OK です。この10のところを、しかもあれじゃん、新車と同じ感じじゃん。あ、今回ねシーズン12のガチャと。いきます。スタート。10連どおお、スーパーレア、パラシュート、ハート出ました。ハートですか。まあまあ、いやいや、もう全然神引いてますよこれ完全に。ちょっともう降りた瞬間押したいな。降りた瞬間なんかちょっと今時間経っちゃってたから、パッて降りた瞬間ボコって押したいな。これダイヤはなんか関係あんの？いや特に。行きまーす。じゃあダイヤもやっぱり入れといて行きましょう。あれ違うの投げちゃった。いっぱい入れて、めっちゃ入れ、足んなかったん多分。足んなかったっすね。相当入れないとな、これ全部入れるわ。これはすごい、これはすごい。よし、なくなった。じゃあ行こう。ゴールした瞬間ポチするから。オッケー、行きます。ゴー。めっちゃ上見てる。めっちゃ上見てる。めっちゃ上見てる。まあ上だけ見ないとね、やっぱり。うん、下向いてたらダメなんで。下向いてたらね、運気下がるね。シュールやな。いやもう神引き起きる気しかしねえ。行くぞ。そろそろ？そろそろ？まだか。まだすね。でもあっち見ないといけないからな。そうっすね。行くぞ。そろそろかな。まだっすよ。もう到達した瞬間から。おう、そうっすね。やっぱ反対見てる。反対見てる。反対見てるけど。今、まあ、左側っすね、多分見たら。違うか。来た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 。まだ？まだ？まだっす。います。来ました。あ、やばいやばい。こっち。あーそーい。おお、来た。ヘルメット来た。ヘルメット来ました。ウルトラレア来た。ウルトラレア来た。ナイスです。え、よくないっすか。20連で。いやいやいや、完璧っすよ。完璧っすね。ヘルメットってあのなんかタコツボみたいな。タコツボっす、タコツボっす。ありがとうございます。ナイスっす。え、これ完全に完全にご利益っすよ。うん、5000円で5000円でタコツボを手に入れられましたからね。タコ頭。そうっすね。何笑ってんすか、ちょっと。え、あら、え、いや、あれだってもう当たんない人はもう当たんないからね。当たんないっすね。どこだ、どれだ。完璧っすよこれ。いや、これすごい装置だ。これもう、これでは、
大儲けでしますよ。最初のダイヤが。ああ、そうだね。なんですね。でもっと入れてたらもっとってことだな。そうっすね。うん。ちょっと遠慮したからな。64個ぐらいでウルトラレアだったんで。そうっすね。やっぱ1スタックっすね。うん。OK です。OK です。ありがとうございました。あー。はい。